だ。でも残念だったね。そう、間に合わない。みんなごめん、逃げて。どうした？目が覚めたのか、ソフィー。待って、ソフィーの目が。まだ戦ってるの、ソフィー。とても不思議だよ。私の命令に従うよう作ったはずなんだけど。なのに君は抵抗してる。君に何が起こっているんだ。一ノ瀬、私を元に戻せ。それはできない。私はエマの協力者だからね。怪盗団を止めるのが私の役目だ。そのために君を利用させてもらう。私に従え。負けんなソフィー、目覚ませ。スカ超かソフィア、君はただの人形だ。私には逆らえない。私は人形。そうだ、それが事実だ。違う、ソフィーはそんなんじゃない。エマの操り人形になってるのはお前の方だろう。笑ってる。そうだよ、私は心を持たない人形だもの。え、君たちには永遠にわからないかもしれないな。ソフィアは私が心を知るために産んだ子だ。言っただろう、ずっと昔から私には人が心と呼ぶ感覚がなかった。ご両親が亡くなったっていうのに泣くどころか表情一つ変えないなんて、まるで人形だな。何を話しても答えないし、パソコンばかりつついてるの。心がないみたい。声かけても無反応だし無表情だし、ちょっと聞こえるよ。ああ、いたんだ。でも気にすることないだろ、だってあいつ人形だし。あの一ノ瀬さん、ほっとけって。ああいう人なんだよ。AI 研究の寵児って言われてるけど、何話しても顔色一つ変えやしない。昔のあだ名人形だったらしいぜ。才能と引き換えに心はどっかに置いてきちまったんだよ。私には分からなかった。心という不確かなものが、もちろん知ろうとはしたさ、その正体を。人の良き友人になれ、ソフィア。この子がもし心を持ったなら、それを作り上げた私はきっと心の仕組みと正体を理解し、この子がきっと私が人と違う理由を教えてくれる。
私は一ノ瀬だ。さあソフィア、今日は何を話そうか。教えてほしい、一ノ瀬。うんうん、なんだい。心って何？え、教えて、一ノ瀬。心ってなんだ？それは説明して。心ってなんだ？お前は人間で心があると判断する。違う。お前の心はなんだ？黙れ！人形から人が生まれるわけがない。私に心を知る方法など最初からなかったんだ。だから私は、おろ、心とは必要なものなのかとね。その後は君たちの知る通り、私はソフィアを廃棄し、エマをマディッシャに渡した。異常なのは私なのか、それとも不確かな要素を排したエマには人の真の願いを叶えよと根幹を埋め、結果は見ての通り、エマは見事に答えを導き出してくれた。分かっただろ、ソフィア。君は私でしかない。人形が生み出した出来損ないの人形、求めに応えられない無価値な AI ならば、無価値は無価値なりに、人形として私の指示に従え。違う。私は大切な仲間が仲間？ジョーカー、モナ、スカル、パンサー、ナビ、クイーン、ノワール、フォックス、ウルフ、私はみんなに支えられてここまで来た。みんなが傷つくのは嫌だ。人の良き友人になる、それが私の使命。私にあったただ一つの存在意義だから、待ってた私を必要とする声を、私に命じてくれるのを。でも怪盗団は違った。ただ私と一緒にいてくれた。たくさんの感情を教えてくれた。私を仲間だと言ってくれた。私に、 AI の私に生きる意味を教えてくれたんだ。ソフィ、何を言っても無駄だ。ソフィア、君は私の命令には背けない。怪盗団を殺せ。一ノ瀬、お前の言う通り、私は人形だ。命令をこなすだけのプログラムとデータの羅列だけど、私は私は変わるための力、それがきっと心だったんだ。何を言っている。一ノ瀬、私はお前に従うための存在、そのために生まれたのかもしれない。でもその命令が私の大切な仲間を傷つけるなら、私はその命令を拒絶する。
覚悟はあるか。無限の災いを解き放ち、最後に残る希望を選択する覚悟だ。人形であることをやめ、己が意志で未来を選択する覚悟だ。誰なら我が名を呼べる。我は何時、何時は我、我が名は。何が起きた？ソフィーにペルソナが。ついにソフィーも覚醒きた。すごい、すごいよソフィー。ソフィーよ、君に何が。一ノ瀬、お前は私をただの人形だと言った。私もそう思った。それでいいと思った。だけど違う、それはただの与えられた答えだ。私が自分で選んだ答えじゃなかった。自分で選ぶ。与えられたものを超えて変わることができる力、それが心だったんだ。ソフィア、君はどこまでも失敗作だね。与えられた役割すら果たせないガラクタだ。ソフィーは失敗作でもガラクタでもない。心を持った我が輩たちの仲間だ。まあいいさ、私がすべきことは変わらない。約束の地はすぐそこだ。一ノ瀬、お前に生み出された私だからこそ分かることがある。お前は自分の殻に閉じこもってるだけだ。傷つきたくないから、自分を守りたいから、人々のためなんかじゃない。お前はただ安易にエマが与えた答えを信じたんだ。違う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 。エマが作る世界なら誰一人苦しまない。みんなが、来るぞ。新しい技を覚えたぞ。俺も関係ない。チャージはもう完了する。
これで。おっと、そいつはさせない。動揺したのか。これお留守になってたぞ。パンダだ。ソフィア、私には全く理解できないよ。心なんて苦しみを生むだけだろ。なぜ心を求めた。なぜそんな無意味なことを。意味なく。これでシャドウは全て倒した。観念しろ、一ノ瀬。一ノ瀬アビテ、私にはシミ技引いたぜ。おっしゃ、また一つ技を学んでしまった。俺もまだいけるな。もうお前だけだぜ、一ノ瀬。抵抗はやめろ、お前の負けだ。さすがだね、怪盗団。もう私には打てる手がない。どういうことだ。私は今でもエマの判断こそこの先も君たちの障害となり続けるだろう。そうだろう。おい、ソフィー。身内の話だ、任せてやれ。今ならわかる、一ノ瀬。お前は人形なんかじゃない。辛くて苦しかったんじゃないのか。どこにもいられないことが。だから私を作った。君を作ったのは心を知るためだ。両親を亡くしてからお前はずっとその孤独の中にいた。周囲からは人形と言われ、誰もお前のことを分かってくれなかった。だから自分には心がないのだと思うことにした。そう思っていた方が楽だからだ。違う。本当は分かっていたんだ、自分は寂しいんだって。でも拒絶されることが怖くて自分の世界に閉じこもった。違う、そんなことはない。たかがプログラムに何が。人の良き友人になれ。じゃあどうして私にそう命じたんだ。心を知るために作ったただの AI に。どうして。それは寂しかったから、孤独になった理由が知りたかったから。違う。心がないと言われたからそう思い込む方が楽だったから。違う。心が何か分かれば一人じゃなくなると思ったから。違う。お前は寂しかっただけだ。違う。私はでもそれの何が悪い。最初から完璧な人間なんていない。自分の弱さを認めることで変わることだってできるんだ。私は AI だけど変わることができた。お前だって変われるはずだ。心を理解できるはずだ。一ノ瀬は私に人の良き友人になれと言った。良き友人は道を踏み外しそうになった時手を引いてくれるやつのことだ。見つからない道を一緒に探してくれるやつのことだ。一ノ瀬、私はそんな良き友人になりたい。だからもう一度自分の道を取り戻してくれ。もしもないなら
一緒に探そう。一ノ瀬は一人なんかじゃない。だって一ノ瀬は私の最初の友人だから。ソフィア、あれ、どうして涙なんか。おかしいな、今までこんなことは一度だって。ソフィーのやつ。一ノ瀬を改心させちまった。ソフィーの気持ちが一ノ瀬さんに届いたんだよね。まあ娘の言葉ってのは刺さるもんだ。経験談。まあな。もう否定しないし。体は大丈夫なの、ソフィー？大丈夫だ、問題ない。まさかソフィーまでペルソナに目覚めるとはな。だが不思議はないぜ。ソフィーはずっと心を学んでたんだからな。ジョーカー、それにみんな傷つけてごめん。私は人の良き友人失格だ。ジョーカー。ああ気にすんなって、元に戻ってくれてよかったぜ。これでまた一緒にいられるね。みんな胸の中で何かが叫んでる。怪盗団とまた一緒に行きたいって。うん、よかったなソフィー。さてまだ大仕事が残っているな。そうだね、あの性質放っておいたら大変なことになる。つってもその性質はどこ行ったんだよ一ノ瀬。いや私には。待て、また声がする。声？沖縄のジェイルで聞こえた声。でも今ならわかる、あれはエマの性質の声だ。やはりあの時は借り物の声で話していたのか。人を集めてる、神が降臨するって、願いは叶えられるって。ソフィー、その声はどこから聞こえるんだ。このジェイルの中じゃない、きっと外だ。よし行こうぜ。さあ一ノ瀬も行くぞ。行くぞ一ノ瀬、もう立ち止まってる場合じゃない。けどだあ、もうめんどくせえ、とっととついてこいよ。え、ソフィーの出汁なら俺らの出汁だ。こんなとこに置いてけるかよ。諦めろ一ノ瀬、私もそうやって外に出されたんだ。どういうこと？話は後だ。